でね、うんちがですね、すごいたくさん出た。はい。昨日の夜から今日の朝までで、76個。まあこれちょっと N から S が76個ね。で、S が、S が22個。だから S は硬いやつでしょ。いや、S は何で、うん、N が、N が普通ですよね。で、S はソフトの S。で、何べん。まあ、硬いと H ですね。ハードの。で、まあ、あともう一個。もう、下痢ね。下痢は D。ダイヤリアの D。ダイヤリアって言うんですよね、下痢のこと。で、まあ、すごいたくさん出ますね。76度20度。半日じゃね。で、昨日の昼間が15個してるわけだから、朝を基準にすると、113で出ます。で、まあ、ゴールデンのさ、まあ、60ぐらいですよ、60。まあこれね、やっとね、こうやって何回も何回も冷凍食やってたじゃないですか。はい。それから動いてきたんだと思いますよ、胃腸が。全然動いてなかったわけだな、最初は。で、まあ、夕方を基準にして考えるとね、まあ75、20。で、昼間が30個。まあこれは N から S。ノーマルからちょっと柔らかいぐらい。そうすると、いくつなの?126 個。すごいよね。すごい出ました。だから昨日も夕方を基準に考えると、まあ54個。ここは15の5の5の10、35個、まあこの辺のね D が入ってるとさ数えれないんだよね、はっきり言って、ここが2の34の5の5、46個、ここは23個、まあこれはちょっとねもう下痢ばっかりですだからそう数えない、はい、でこというのが最初はなかったですよね、なしだったわけですよ、20時間ね。うわーこれやばいな、足だったら本当にやばいなと思ってたんですけども、出だして、まあでも体重が123、次の日の朝が122で、ここでドンと出たから、ドンね、下痢でもだいぶ出たからさ、109に下がっちゃった。で、次の日109、108、昨日は言ったとき、昨日の朝1は111あったんですね。で、今日の朝がごめんなさい、106です。うん、だけど、まあ、体重が維持されるのが一番いいんですけど、もちろん。でも昨日だって 10cc 飲ませたわけなんですけどね。で今日、とにかく飲みが良くなってきた。何ですか ?1 回に飲む量が。今日朝一は、まあ、ちょっと休憩は挟んだけど、4飲んでますもん。だから、一応3用意しましたんで、別に全部やらなくてもいいですよ。はい、だから、3分やって、休憩して、3分やって、まあまあ、もう一回休憩して、まあ、昨日3回やったんですよね、はい、別に呼吸早くなかったですね、呼吸だけ気にしてほしい、はい、で呼吸さえ落ち着いてれば別に2回か3回やってもいいですから、ただ3分で1回休憩して酸素に入れてください、ね、はい、そんなところまで来てます。で、ただおしっこにね、以上見ました、見ました、はい、たまたま今日ちょっとうんちが混じってないおしっこが取れたから、うんちと混じっちゃうとうんちは細菌がいっぱいいるからね、だからうんちが混じってないおしっこで見たら取れたらまだ最近はいます。ただ原虫はちょっと今日は調べてないけど、どっかで見た時にいなかったよね、はい、うん、また柔らかいうんちで調べないと出ないんですよね、うん、普通のうんちで調べると、うん、そんな様子で来てますんで、あの流動食がさ、まあ、今何回やってるのかな、結構何回かやってるけど、1回に3飲めればさ、ないし4飲めたら1日 3サザンが9、4、ギリギリ10ぐらいは、1回4やってあと333でやれば1、2、3回、ないし4回栄養補助ができるんだったら外来治療も可能な感じにはなる、ただその代わりなかなか栄養補助するのがさ、一人でまあ やるんですけど、そうそんなだって態度2人いないでしょ、うちでもそうですね、うん、まあ、まだ油断はできませんけどね、ええ、でもまあこんな感じでさ、ちょっとここ最初はなし、下痢、数えれない、23、46、35、まあさ、波はありますよ当然、で今日なんてめちゃくちゃ出てるからさ、明日多分減る可能性がありますよね、うちまず、わかりませんけど、うん、そんな様子でね、でだからで流動食も当初本当飲まんかったんだよね、口がすぐ動かんくなってきちゃう、うん、それがだんだんそう、昨日、今日が一番違う部分と思います。最近は何でしょう、最近は要するに体の、いや、あの多臓器不全っていうのかな、
要はあの子さ、あの子の病態でですね、胃腸機能低下症って書いてあるけど、胃腸機能低下症というよりも、まあ、胃腸機能、胃腸が動いてなかったわけですね。だから胃腸の機能が低下。でもこの胃腸機能低下症の元にはですね、マキセイレウスがあるわけです。胃腸が動いてない。神経支配がしっかりいかなくて、イレウス。イレウスというのは腸閉塞です。腸閉塞でもこれ、薬で治す方の腸閉塞。はい、もう物理的な腸閉塞は完全に物が詰まってるから手術しなきゃダメなんですけど、じゃなくて神経支配が悪くて麻痺してると、そういうのがあってうんちが出ない状況だと、ね、でこんな状況になってる子はですね、申し訳ないけど体全部の臓器が、全部の臓器、要は多臓器が、体全部の機能が落ちてきてる、うん、多臓器機能低下症。で多臓器って何があるか、大事なものというと心臓とかさ、脳とか肺とか、それからあとはお腹の中の臓器、うん、肝臓とか腎臓とか膵臓とか、うん、からここにはちょっとあれだけど骨髄とかね、骨を作るところ、骨の中で赤血球を吐き出すみたいな、要は体のいろんな必要な臓器が全部の機能が落ちてる可能性がある。そうするとそういうのが落ちてくると、あのコロナでもよく言われますよね、免疫力、はい、自分に治す力が下がってきちゃって、それであのおしっこの出口から細菌が入ってきちゃって、あ尿道、はい、そうおしっこの出口、尿道のところから、まあ、尿道炎になって、そこから細菌が入り込んで中に行っちゃってる。細菌にしてみれば免疫機能が落ちるところだったら増えやすいですよね。こっちが増えちゃって尿道を壊れない。普通ね、尿あんだけ細菌が出てたらですね、あの尿を顕微鏡で見るのを尿沈査って言うんですけどね。尿沈査でその細菌いっぱい出てるじゃないですか、はい。そうするとですね、それに伴ってですね、白血球とかですね。こいつをね、抑えようとするのは、こいつが出なかったらあんまり出ないんですよ、うん、これがあれば当然出血するから赤血球も出ますわね、あんまり出ないんですよ、うん、こういったことがやっぱり免疫力が下がってるよということかなと思います。だから、まあ、これをコントロールするためには栄養を取らせて、それで感染を抑える薬を使うしかない。もっと言うとさ、おしっこをきれいに取ってね、培養してね、皮膚薬、あの何の細菌がいるかを判定してですね、でそれに対して拮抗生物を探すっていうのが本筋ではあるんだけど、こんなちっちゃい子をきれいな採尿できないんですよ。だんだん無菌的な採尿と言われても、だからでまたハムスターで使っていい抗生物質とダメな抗生物質が半分ぐらいダメなんですよ。ワンちゃん猫ちゃんでごくごく普通に使うペニシリン系とかね、セファリキシン系とかですね、そういったのはハムスター使うとその抗生物質でギリしちゃう、腸内細菌で。だからいけない抗生物質がいっぱいあるから、大丈夫かなと思われる抗生物質を使うしかない。でもすでにあの子は飲み薬でエンドフロキサシンというかなり広範囲の抗生物質と、それからもう一個メトロニアゾールというあの原虫のあれも抗生物質というかサルファ剤なんですよ、抗菌薬なんですよ。抗生物質とは言わないけども、あの抗菌薬で、ほんでなおかつここにおしっこに細菌ができたから、もう一個ドキシサイクリンって今ハムスターに使っていいやつ3種類まで入れたんですよ。なんでその最後のドキシサイクリンはちょっと前に金熊でさ、細菌性尿道膀胱炎が、まあ、今も通ってるんだけど2歳過ぎて、はい、すごい具合悪かったのが、まあ、最初こういう抗生物質使ってもなかなか良くならなくて、ドキサイクリンを入れたら細菌はまだ出てます、消えてないです、だけど状態がかなり良くなってきたんでね、そういう経験ではちょっとドキサイクリンまで使わさせてもらってるんですけどね、そんな状況ですね。だからあの一般状態はだいぶねちょっと上がってきて、で自力でもちょっと食べてますよ。いや特にあのブロッコリーとワーム、それからあとドライもちょびっと食べてる。からこちらでやった
あのミックスのフードもちょっと食べてます、病院で出してるドライもちょびっと食べてる、案外ナッツ食べないんだけど、ね、あでもひまわりをなんか食べようとしてたとかって言ってますね、はい、うん、だからもうあの通常の子はナッツとかひまわりとか脂肪の多いのはやっちゃダメだけど、もうこういう状況の子はとにかく食べれればカロリーが欲しいから、治すためにはこんなんの戦うためにはカロリーいるじゃないですか、だから脂肪分のようなものを食べてもいいですからね、ということですね。こんだけ治療してもらってるのに細菌がどんどん増えていっちゃうから、もしかして僕たちが持ち込んでるワームとか豆腐が悪いのかな。そういうこと、そういうことじゃない、そういうことじゃないですね、はい、まあ、ちょっと殴り書きですけど、これはどうぞ、はい、ありがとうございます、はい。